ヨット競技大会の閉会式を行います。ヨット専門部白川健一副部長から成績が発表されます。選手の皆さんお疲れ様でした。それでは、成績を発表します。男子4人和級第1位山口県立光高等学校得点7点。第2位、中村学園山陽高等学校、得点28点。第3位、和歌山県立聖林高等学校、得点31点。第4位、和歌山県立東洋高等学校、得点32点。第5位、岩手県立宮古商業高等学校、得点42点。第6位、佐賀県立唐津西高等学校、得点50点。男子 FJ 級、第1位、聖光高等学校、得点7点。第2位、慶応義塾高等学校、得点29点。第3位、岩手県立宮古商業高等学校、得点34点。第4位、山口県立光高等学校、得点38点。第5位、関西学院高等、得点40点。第6位、逗子海星高等学校、得点43点でした。続きまして、女子4209第1位、霞ヶ浦高等学校、得点15点。第2位、岐阜県立海津明誠高等学校、得点16点。第3位、関西大学第一高等学校、得点22点。第4位、香川県立高松商業高等学校、得点22点。第5位、大分県立別府青山高等学校、得点25点。第6位、山口県立光高等学校、得点27点。女子 FJ 級第1位、霞ヶ浦高等学校、得点12点。第2位、香川県立高松商業高等学校、得点13点。第3位、大分県立別府青山高等学校、得点27点。第4位、青森県立大湊高等学校、得点35点。第5位、香川県立高松工芸高等学校、得点35点。第6位、岩手県立宮古商業高等学校、得点35点。以上です。ただいまから表彰を行います。表彰状を授与いたしますのは、全国高等学校体育連盟ヨット専門部岡島啓二部長、和歌山市教育委員会原和樹教育長、和歌山県セーリング連盟中井邦夫会長、和歌山県セーリング連盟山本海地理事長、
岡山県高等学校体育連盟ヨット専門部三住正彦部長、和歌山県教育委員会高校総体推進課小崎正孝課長です。最初に男子 FJ 級の表彰を行います。授与者の皆様は表彰台の前にお進みください。まず全国高等学校体育連盟表彰、続いて文部科学大臣表彰です。少女ヨット競技男子 FJ 級水高高等学校から田中は平成27年度全国高等学校総合体育大会において優勝されました。ここにご表彰します。平成27年8月表彰です。本部からご覧いただきございます。受賞者の
優勝チームの選手は表彰台にお上がりください。女子 FJ 級第1位、茨城県霞ヶ浦高等学校。第2位、香川県高松商業高等学校。第3位、大分県別府青山高等学校。青森県大湊高等学校。第5位、香川県高松工芸高等学校。第6位、岩手県宮古商業高等学校。全国高等学校体育連盟表彰です。賞状、ヨット競技女子 FJ 級第1位、霞ヶ浦高等学校。平成27年の全国高等学校総合体育大会にて当初の成績を収めたので、その栄誉を表彰します。平成27年8月16日、平成27年の全国高等学校総合体育大会賞状、ヨット競技女子 FJ 級霞ヶ浦高等学校。あなた方は平成27年度全国高等学校総合体育大会において優勝されました。ここにこれを賞します。平成27年度チャンス記録にし
続きまして男子420級の表彰です。
4209の表彰です。入賞チームの選手は表彰台にお上がりください。女子4209第1位茨城県霞ヶ浦高等学校、第2位岐阜県海津明誠高等学校、第3位大阪府関西大学第一高等学校、第4位香川県高松商業高等学校、第5位大分県別府青山高等学校、第6位山口県光高等学校。全部高等学校体育連盟表彰です。賞状ヨット競技女子4209第1位霞ヶ浦高等学校、平成27年の全国高等学校総合体育大会において当初の成績を収めたのでその栄誉を称え、これを称します。平成27年8月16日、平成27年の全国高等学校総合体育大会会長を務めます。賞状ヨット競技女子4209霞ヶ浦高等学校、あなた方は平成27年の全国高等学校総合体育大会において優勝されました。ここにご了承します。平成27年1月16日高等大会総合体育、おめでとうございます。
びに NHK 盾の授与を行います。授与者並びに各種目1位に輝いた学校の代表者2名は表彰台にお進みください。表彰台にお上がりください。はじめに読売新聞社杯の授与を行います。授与いただくのは読売新聞社大阪本社スポーツ事業部長草間宏人様です。
ありがとうございました。続いて女子 FJ 級優勝の霞ヶ浦高等学校です。来年も頑張りたいと思います。全28レースで救済要求が3件、
抗議は審問再開の要求を含め22件ありました。その主張が通り成立したのがわずか6件で、抗議の要件も満たさず打ち切りとなり、残念だったものが多くありました。42条の推進方法については15件の違反があり、うち5件がバンピング、ロッキングが8件、スカリングが2件ありました。また大会を通して2回目の違反をした点も複数ありました。今大会は42条違反のペナルティを課してもジャッジから丁寧に説明するのではなく、選手からの質問に回答するように伝えていました。まあ、しかし思ったほど説明を求める点が少なかったように思います。次につなげるためにも積極的な行動と、今一度練習の時などにサポートコートなどにビデオに撮ってもらうなど、自分の動作がセールのリングにどのように影響しているか確認してください。来年もこの和歌山で行われるインターハイを目指す人、また次の進路に向かって頑張る人、それぞれ目標を持って進んでいくと思います。皆さんはヨット競技を通して海洋スポーツ、水上スポーツの爽快感を得ながら、スポーツマンシップとフェアプレーの精神を学んできました。自然の中で培ったこれらのことを思い出すとともに、これまでの自身を成長させてくれた全ての人に感謝しながら次の一歩を進めていただきたいと思います。結びに、和歌山県、和歌山市、大会関係者、交代で県連の皆さん、会場のセーリングセンター、漁業関係の方々、海上保安、地元の高校の関係者など多くのボランティアの方々にお手伝いいただきました。大変いい大会になったと思います。本当にありがとうございました。全ての皆様に感謝をしまして、公表を終わらせていただきます。ありがとうございました。
年だと感じています。まあ、レースにつきましては、微風から中風、プロテスト委員長さん、橋本先生からのお話がありましたけれども、微風の中でですね、運営側も努力しましたし、君たちも努力しましたということは、この会場におられる全ての方々が非常に達成感と満足感を持ったり、この場を迎えたことと思います。NJ 級は持ち込みで使いやすかったとは思いますが、420級は新品で、ですね、滑って上がるとやらなきゃならないという、ちょっと使いにくいなというところも感じたかと思いますが、これを準備していただいたコンサルタント岡山県の方々には非常に感謝しております。今後ですね、チャーターで続けていきたいと思っておりますが、ちょっとチャーターデーについてお話をしておきますが、今3年間でチャーター3年間はチャーターデーで実施すると、いうことで話が出ておりますが、ヨット専門部としてはですね、このチャーターデーを利用してできるだけ長く進めていきたいと考えております。ですので今日のチャーターデーを対するチェックにしろ何にしろ慎重にやってまいりました。と言いますのは、来年君たちの後輩がまた使うときに心よく使えるようにということでやってまいりました。このチャーターデーはですね、皆さんにとってのも大きな財産ということで、今後も丁寧に扱っていきたいと思っております。さて、FJ 級で優勝した山口県立比較海星高等学校、女子の霞ヶ高等学校、420級で優勝いたしました、山口県立比較高等学校、並びに名古屋優勝の霞ヶ浦高等学校の皆さん、本当に栄誉を頂いたいと思います。また、優勝された、選手諸君、本当に頑張ってくれました。ありがとうございます。おめでとうございます。そしてライバルとして戦ってきた選手諸君、その栄誉を称えたいと思います。本当によくこの夏の中戦ってくれました。いいものを見せてくれてありがとうございます。最後になりますが、本大会の開催にあたり特別にご尽力いただきました和歌山県県教育委員会、和歌山市市教育委員会、並びに和歌山県セーリング連盟、和歌山県セーリングクラブ、そしてご支援、ご指導、ご協力いただきました、関係の皆様に、大変、感謝を、しております。本当に今後ともまたこの開催となりますが、よろしく申し上げます。これをもちまして、解説とさせていただきます。続きまして、和歌山県セーリング連盟中井邦夫会長がご挨拶を申し上げます。皆さん、こんにちは。4日間、本当にお疲れ様でした。そしてこの競技の冊子に聞かせていただきましたように、皆さんが素晴らしいレースをしてくださることで、セーリングのその内容を多くの人に知ってもらう、このセーリングの競技、それはセーリングそのものが、こんなに楽しいものなんだということを皆様に知らせる、町の方々、よっとにまだよっとのことに馴染めない方々に知らせることも大切な仕事だというふうにお願いしました。それは本当に、岡島先生がやりましたし、川島先生がやったように本当に見事に4日間でやっていただいたと思って、このばかりでこれを申し上げます。で、本当はもう一つ言いたかったことが、先ほど、光高校の松尾でしたね、
ね、言われてしまったのでちょっと私気恥ずかしいんですが、ぜひとも皆さん今日ここに集まってこんな競技に素晴らしい競技を、していただけたのはですね、やっぱりあのご両親とか指導してくださった先生方、普段日頃の表で自分たちの前で乗っ取らないような多くの方が、ね、支えられたんだということをくれぐれも肝に銘じてですね、でやっぱり次の整理を行う高校生でだけでなくて一般の高校生としてまた高校に持ち帰りいただいて、岡山素晴らしかったよとぜひまた言うて、いただきたいなというのが私の願いであります。本当に4日間お疲れ様でした。ありがとうございます。代わりまして、開催地を代表して和歌山市教育委員会原和樹教育長が感想の言葉を申し上げます。皆さんこんにちは。和歌山はどうですか？良かったですか？全国各地の各地から、多くの皆様をお迎えし、平成27年度全国高校体育総合、総合体育大会ヨット競技が、このように、成功率を終えることができました。本当にありがとうございました。そして皆さん、先ほど、入場されていました皆さんおめでとうございます。また、それ以外の参加された皆さん本当におめでとう、そしてありがとうと言わせていただきたいと思います。本大会を通じて、多大なご支援またご協力を賜りました関係者の皆様に対し、この場をお借りして、心よりお礼申し上げたいと思います。今年のヨット競技は、先ほど来らからご挨拶もありましたが、昨年までの FJ 級に加えまして、420級の種目を拡大させ、5日間にわたり374名の洋服選手の方々が、手に汗握る素晴らしいレース展開を繰り広げていただきました。日頃の厳しい練習の成果を十分に発揮された方、またもう少し、実力を出すのではないかと悔しい思いをされた方もおられるかと思います。今日はそういったことも忘れて体をまずは休めていただいてゆっくりしていただきたいというふうに思っているところです。2020年には東京で開催されます、オリンピックを目指される方もおろうかと思います。世界のステージという大きな舞台で、活躍することを目指し、日々これからも頑張っていただきたいなというふうに思います。このインターハイのヨット競技については今年度から岡山市で、10年間平成36年度まで予定して開催することが決まっております。来年も、和歌山市が誇るここ和歌浦の海で、皆さんが一段と成長された姿で再びお会いできることを楽しみにしております。ぜひともまた和歌山に来てください。ありがとうございました。お疲れ様でした。
そして皆さんが波の中を力強く進み戦っている姿を目の当たりにし、とても感動しました。どのレースも素晴らしい試合で、見ていた私も